こんにちは。今日も見てくださりありがとうございます。昨日の夕飯です。とろーり鉄板ナポリタンです。半熟卵と絡めて食べるナポリタンは美味しいです。材料分量ここに入れてます。でまた昨日はどっちのことをしてしまいました。はい、まずね、玉ねぎは薄く切っていきます。いつものまな板を出すのがめんどくさくて切るもん少なかったから、お弁当用のまな板を使ったら玉ねぎがあっちゃこっちゃ飛び散らかしましたね。でウインナーは斜めにザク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 切っていきます。ウインナーもあってこって飛びまくる。まな板ね、大きいの出せばいいことなのに、その一つがね、めんどくさいって困っちゃう。ウインナー転がりそうになるし。で、ピーマンがあったらピーマンもザクザク切ります。昨日うちピーマンなかったのでほうれん草を使いました。ナポリタンソースを作ります。分量はね、4人分です。これカリューコンソメ小さじ2、ケチャップ大さじ8、ウスターソース小さじ4、ピザ用チーズ大さじ4ぐらいです。でざっくり今混ぜてるけどチーズを入れますね。これね、おばさんあるあるなんですかね、普通のスライスチーズだと思って買ってきたらまさかのとろけるチーズでした。でうちではね、とろけるチーズってあんまりピザ用チーズ以外使わないので冷凍してたんです。これもう2回連ちゃんこんなことありますね、困る。でカチコチのチーズだったのでパッキンパッキン割りやすかったです。なので今日はこのとろけるスライスチーズをパキパキに割って使います。でチーズを入れたらしっかり混ぜ合わせます。ナポリタンソースにチーズを使うとコクが出て美味しいです。でフライパンにオリーブオイルを熱します。でドカンと野菜を入れて炒め合わせていきます。もうこの時ね、私ね、もう痛いの、もうすごく痛いの、手がめっちゃ手が痛くて、なんだっけ、保冷剤で冷やしながら炒めてましたね。アホですね。奥でね、鉄板を温めてますよ。この鉄板をうっかり素手で持ってしまって、もうめっちゃ飛び上がるほど痛かったです。でもみんなお腹空かしてるから、冷やしつつ炒め、冷やしながら炒め、冷やしながら炒めしてます。でまたこの熱いパスタを入れた時の蒸気が痛い痛い、混ぜる時めっちゃ痛かった。多分ね、ここ冷やしてたんだろうね、一時来なかったもん。混ぜるんだけど、これが痛いの、もう痛さで小指は立ってる。で炒め合わせていって、最初半分ぐらいナポリタンソースを入れて炒めていきます。まあそりゃ痛いよね、今ほんと目ん玉飛び出るかと思った。もう持った瞬間、あーっていう叫んでしまいましたね。で、残りのナポリタンソースもどんと入れます。でね、この容器についてる、うち器でしてるんだけど、それももったいないからヘラでこさいで
全部ソースも入れちゃいます。でね、もう途中途中カットしてるけど、もうほんと保冷剤で手を冷やし、そして今度あったかいパスタを混ぜ、保冷剤で手を冷やしてするからね、もうほんと大変でした。もうドジって言うんだか、おっちょこちょいって言うんだか、アンポンタンって言うんだか、なぜうっかり熱々の鉄板を手で掴んだのか、自分でも意味不明です。で、これね、しっかりソースが絡んでチーズが溶けたらナポリタンの出来上がりです。このまま食べても美味しいけど、鉄板ナポリタンにするので、はい、これに油を引いていきます。自分の手を焼かないように気をつけてくださいね、私みたいに。まあ本当暑かった、痛かった、痛かった、はあ、たまげた、もう痛くてたまげたわ。で、温まった鉄板にナポリタンをドーンと乗せて、溶き卵をザバーっとかけます。でね、これが半熟状態で鉄板からプレートに取り上げます。今ね、取り上げるかな、よし、取り上げます。次々乗せていきます。これがね、美味しいんですよ。半熟卵と絡めて食べるの最高です。で、手を冷やしながらこっちをして、忙しいなって感じ。ザバザバッとザバッとかけて半熟で食べます。もうこれで出来上がりです。昨日はこんな感じの夕飯でした。最後まで見てくださりありがとうございます。チャンネル登録してもらえると嬉しいです。で、インスタもやってるので概要欄にリンク貼っておきます。よかったらそちらの方もフォローしてもらえるとなお嬉しいです。以上です。ではでは、おまけ。とんでもないおまけです。昨日私の不注意で熱々の鉄板を素手で握ってしまって火傷しました。で、今日病院に行ったらこんな感じで5本指ぐるぐる巻きにされてしまいました。で、コメントのお返事がちょっと遅れるかもです。申し訳ないです。ごめんなさい。